ちゃんけど、はい、もう8月になっちゃったよ。どういうテンションですか。もうなんか緊張しちゃって今日。緊張、うん、え、それはあれですか、もう8月になって、あ、20回目のこう放送ですか。そこそこそこ、あ、8月になっちゃったからじゃなくて、うんうん、20回目の放送だからだよ。20回までもう節目、節目、記念すべき、うん、ねえ、本当とか頑張っていかないとですね。どうですか、20という数字どうですか。20という数字、あ、いいと思います。20、私 ね20、20歳になったらお酒も飲めますし、うん、そうよ、あと2020年になったら東京オリンピック、はい、素晴らしいよ。そうだそうだ、でも成人した今日からはもう、うん、もう根掘り葉掘り、うん、あれやこれや、はい、歯に衣着せぬトークをね、うん、やっぱしていこうじゃないかと。していきたいですね。どうですか、学生の皆さん、聞いてますか。夏休み楽しんでますか。あ、夏休みね。だから今めっちゃ電車混んでるんだ、普通に。あ、平日でも。そうだ、みんな学校とか、うんうん、会社お休みの人もいるから、はい、若者が。そういうことね、もう東京が浮き足立ってるよね。本当だ、もう私はもう人がね多くて多くてもう大変なんですよ、ね、苦手だもんね。苦手なんですよ。どうよ、夏休みっていう夏休みほら僕らないじゃない、うん、あ、まあそうですね。なんかもうまとまってゴリッとさ、なんか5日間くらいいただけたらさ、うんうん、なんか行ってみたいとことかある。行ってみたい、私はもう実家大好きマンなんで、なもう即青森に帰ってもいいね。おじいちゃんおばあちゃんに会いたいなと思いますね、うんうん、素敵じゃない。でも最近あのお仕事なんですけどバーベキューやったんですよ、うん、おで、すごい夏らしいことしましたよ、はい、私。いいじゃん、どうだった、はい、楽しかったバーベキュー。肉がうまかった。あと焼きマシュマロもやって、もうバーベキューヒェーみたいな感じで、あの渋谷にあるなんか室内にあるなんかバーベキュー、うん、渋谷でできんのバーベキュー。できます、できます。山とか行かなくていいの。あ、もう山なんか嫌いなんで、虫とか大嫌いなんで、室内とかにしてくださいって言ったら、渋谷にあるちょっとパーリーピーボーみたいなところでやりました。焼肉とかじゃなくてバーベキューなの。あ、バーベキューです。面白い、炭でこう火もしてみたいな。はい、楽しかった。竹馬とかもやって遊びました。それバーベキュー関係ある？あ、ちょっと遊びは。あ、そういうこと。あ、夏らしい、はい、バーベキューもして。そういう、まあ、竹馬夏らしいかってとよくわかんないんですけど楽しみましたよ私は。いいね。はい、まあでもほら8月2日配信でね、うん、もう夏休みが始まったばかりですから、うん、まあ、もう一月ぐらいあるでしょ夏休み、うんうんうん、まあ、みんな旅行行ったりね、海で遊んだり、うん、川で遊んだり、山行ったりね、うん、いいなと思いますけれども、うん、まあ、くれぐれも安全に楽しんで遊んでください、うんうん、はい、あとはもうオリンピックまで1年切ったらしいじゃない。ほんとだ、また人が増える。やだ、世界中から、外国の皆さん、東京に来た際には木戸さんには近づかないように。やだ、もうだって、え、オリンピックのチケットとか持ってそうですよね。バルスーさん持ってないんですか。そんな顔してる、うんうん、はい、あ、ほんと、はい、全く持ってないんです。あ、そうなんですか。ちょっと、まあ、語弊を恐れずに言うと、はい、まあ、好きでも嫌いでも、うんうん、ないです。あ、普通、普通、あの、もともとねスポーツが僕すごく苦手なんで、ちょっとね苦手意識があったのよ。へー。でも、うん、まあ、世界的にこういった大きな大会が開かれるって、まあ、素晴らしいことじゃない、うん、世界中のね、はい、アスリートさん方がね、うん、まあ、血の滲むような努力をし、この大舞台を目指してね、うん、でそこでみんな切磋琢磨して頑張るわけじゃないですか。いいことですよ、いいこと。だけど、うん、スポーツが苦手。あ、だからちょっとあまり興味ないみたいな。そうそうそう、すごいなって思う、うん、すごいなって思うけど羨ましくなっちゃうし、あ、なるほど、悔しい気持ちになっちゃうからね。あ、いいの、いいのね。そう、いいの、いいの。僕はもうラップだけできればいい。私もいいの。チケットめっちゃ高いらしいじゃないですか。らしいじゃん、100万ぐらい。高っ。あれ、それツイッター情報なんで100万はしないですか。まあまあまあ、でもなんかね、プレミアム中のプレミアムシートもみたいなのとかさ、あるかもわからないから。お、高、そんなに高いんだ。もう9000ぐらいだと思ってました、私。あ、まあまあまあね、わかるよ、わかるよ。まあまあまあ、くれぐれもね、うん、まあ、平和にね、うん、素敵なオリンピックになることを祈っております。頑張ってください。はい、ということで今日も始めていきましょう。それでは8月最初のスキヨコスタート。木村すばる、木戸いぶき、え、好き勝手やっても怒られないんですか。
皆さんこんにちは、木村昴です。皆さんこんにちは、木戸いぶきです。この番組はポニーキャニオンのアニメ通販サイトキャニメをフィーチャーしたら謝罪しますという覚悟でお届けしているウェブラジオです。やばいね。じゃあもう絶対ねフューチャーしないようにしましょう。もうすぐ謝罪しますわもう何かしらフィーチャーした場合は、うん、もうあのしろって言われてなくても勝手にします勝手にもう謝罪の場を設けます。じゃあもう気をつけなきゃいけないね、頑張りましょう。気をつけよう。さあということで、まあ、改めまして今日は20回目ということもあり、はい、まあある種ね、うん、20なんてのは、うん、なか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 節目な数字かなと思うんですけども、まあでも20で喜んでちゃいけない。本当だ。やっぱ1000回くらいは最低でもやりたいなと。最低1000回ですか。いやまあでもね、それくらいまで続けようよ。続けたいですね。頑張りましょう。まあ皆様が応援してくださる限り、やれたいと、やれたい、やれたいってなんだやれていきたい、きたいな。やや、はいはいはい、ね、はい、まあこの番組でもね、ちょっとまあせっかく8月ということで夏っぽいことね、うんうん、やれたらいいなと思うんですけど、でもほら、うん、あくまでスタジオの中ですから、うん、花火できないですもんね。まあ無理だな。だからどう、うん、このあの収録中さ、うんうん、このブースの中さ、うん、セミ放し飼いとかどう。セミやだ、セミ大嫌いだわ。もうめっちゃ夏っぽくない？もうスタジオに100匹くらいのセミを放ってさ、鳥肌立ってきたわ。もうウィーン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 っていう中でさ、はい、チクチクパーシチクチクパーシとかいろんな種類。うるさそうですよね。なんか全然でもめっちゃ夏感じない？まあ確かに。それが100個の風鈴ぶら下げてみる。さっ、あのこの前のセミのモノマネできる方いらっしゃったじゃないですか。あ、いた。その方をまた呼んで、あのずっとウィンウィンウィンってあの過呼吸になるわ途中で大変だ。だからやっぱ本物ゲストにセミ、ゲストにセミを。セミはやだ。もしくはスズムシ。いや、やっぱ虫がやだ。いや、スズムシはほらあのね、虫かごに入れてさ、スタジオのさ四隅に置いとけばさ、あ、いいかもしれないですね。リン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 つってさ、うん、ちょっと夏っぽい。確かに。じゃなきゃさ、ちょっと怪談師さん呼んでさ、やだ、怖い話をしても本当に来ちゃうよ、幽霊様が幽霊様が来ちゃう。初めて聞いたわ。え、霊感ある方なんですか、バルスさん。あの僕も自慢じゃないんだけど、はい、ゼロ。あ、私も霊感ないんですよ、うん、本当に無縁だよね。無縁、幽霊と無縁。うーん、でもなんか今までちょっと、うん、わっ怖って思ったこととかありますか。いや、あるある。今まで恐怖体験、恐怖体験、恐怖体験はいくらでも。その中の1位。あ、一番怖かったのは、ね、これいやーってなる。はい、その、まあ、声優デビューしたてぐらいの時に、はいはい、まあ、すごくあの応援してくれたお客さんが一人いたのよ、はい、でも何やるんでも必ず見に来てくれる。当時僕まだすごいペーペーでさ、ちょっと待ってください。ほとんどさ、音楽がそう、ほとんどなんかこう、ステージに立つ機会とかもなかったんだけどさ、当時劇団旗揚げしたばっかりでさ、そしたら毎公演見に来てくれてさ、もう熱烈に応援してくれる人がいるのよ。で、ある日この人が僕に手紙を送ってくれたのよ、はい、そう。でその手紙の中を見たらね、はい、もう走り出しからもう挨拶も何もなしに、うんうん、スバルさんはペット飼ってますか、うんうん、って書いてあったのよ、はいはい、俺のペット気になるってこれどういうことだろうと思ってさ、うん、続いてね、うん、私はインコを飼っています、うんうん、名前はミドちゃんと言います、うん、かわいい、かわいい名前。なぜならば体が緑だからです。はい、写真同封いたします、はい、ちょっと待って、バルスさんの目が怖いんだけど。なんかまばたきしてた。どうぞどうぞ。怖い怖い。で、はい、ミドちゃんの写真が入ってたのその手紙の中に、はいはいはい、でその写真を見た時にちょっとあの急に声でかくなるのやめてくださいよ。俺もめっちゃもう鳥肌立って、はい、ミドちゃんの写真見たら、はい、キーちゃんなのよ体真っ黄色だったのよ。はいはい。ミドちゃんじゃない。ミドちゃん。キャー！うわー！キーちゃんだったー！あ、そういうか。よかったー。なんか全然可愛いお話。鳥肌が止まらなかった。あ、でも確か鳥肌？びっくりしますね。鳥だけに。あうまいこと。こんなもんよ。でもなるほど、よかった。ガチの怖い話じゃなくてよかった。
あーもう考えただけで恐怖だわ。そんなにちょっと怖かった、ね、これがね僕後にも先にも多分これくらいから恐怖体験したことあるのって。あでもいいことですね。はい、ということでね、まあ